横浜です。ありがとうね。今日はね、屋台風焼き、3種類食べます。切るのか。こんな感じですね、焼きうどんね。屋台風。この入れ物のポイントだからね。いただきます。じゃあ、ご挨拶ビロビロじゃないでしょうね。急にこれが食べたくなる。これだな。美味しいよ。うどんがね、ちゃんとね、もちもちしてる。
가슈넛이야. 자살. 가슈넛. 시그널.
一番好きだよ。カシューナッツとピーナッツバターが入ってる感じ。山椒風みたいなね。面白い。うまいね。大好きこれ。牛丼ね。
ちょっと微妙な足をだめ。レッドブルってやつ。もこためさんがね、蓋の裏がかかったの知ってるから。これが今までのやつで、こっちが新しいやつ。ね、すごいね。うん。Amazing.ね、甘辛くて面白いね。ね、パンもですね。このとこ国産小麦しようってなってるんで、輸入できないね。国内で作れるんだって。うちの猫さ、ちょっと年季入っちゃったけどね。
美味しかったです。